今、同時コインが動き出しています。イーロン・マスクさんが新たに立ち上げた X マーケット、そして機関投資家、いわゆるスマートマネーが静かに同時を買い集めています。この2つの動きが重なって、次の大きな上昇トレンドが始まる可能性が出てきました。こんにちは、桜井です。今日はなぜ今同時が注目されているのか、そして本当に1ドルの再挑戦、これはあり得るのか、最新のデータと僕自身の分析をもとに解説をしていきます。すいません、今日は喉の調子が悪くて聞きづらいかもしれませんけれども、ぜひ最後までご視聴ください。では、まず結論からお伝えしていきます。同時は現在 0.19 ドル前後で底固めをしており、ここを維持できれば 0.192 ドルを突破した段階で新しい上昇フェーズに入る可能性が高いです。一方で 0.188 ドルを割り込むと短期調整に入るリスクもあります。つまり今は上昇の入り口に立っている段階なんです。ではなぜ今このタイミングで同時に再び注目が集まっているのか、その理由を一言で言えば実需のシグナルです。イーロン・マスクさんが率いる X がユーザー名を売買できる新しいマーケット X ハンドルズ、これを立ち上げました。この新しいプラットフォームの支払い通貨として同時が統合される可能性が高まっています。一見小さなニュースに見えるかもしれませんが、これは非常に大きな動きです。なぜなら、同時がミームコインから支払いインフラに変わるかもしれないという歴史的な分岐点だからです。イーロン・マスクさんはかねてから X を万能アプリにする構想を語ってきました。その中で同時をネイティブ通貨として使うことで、広告、送金、ユーザー間の決済をすべて一つの経済圏で回すという壮大なビジョンを持っていると考えられます。ここで一つ意外な事実を紹介します。コインデスクの記事によると、同時の取引レンジは 0.188 から 0.191 の狭い範囲にありますが、出来高が増えているにもかかわらず、下値を切り下げていません。通常出来高が増えれば売り圧が出やすいものですが、同時の場合は逆。これは押し売りではなく静かな買い集め、これが進んでいるということを意味しています。さらにオンチェーンデータを追うと興味深い動きがあります。いわゆるスマートマネー、つまり大口投資家やトレジャリー部門のウォレットが同時を新たに取得し始めているんです。これらのウォレットは短期投機ではなく中長期保有を目的とした取引が多く、同時を資産として保有する時代が始まりつつあるということを示しています。では、テクニカル的にはどうなのか、0.19 ドルという水準は過去半年間で何度もサポートとして機能してきた価格帯です。このラインを割らずに維持できているということは、投資家の信頼を意味しています。次に注目されているのが 0.192 ドル。ここを明確に抜けると 0.197 から 0.2 ドルが射程に入ります。逆に 0.188 ドルを下抜けると 0.182 付近まで調整も想定されます。つまり今はまさに転換点にいるということになります。僕自身この動きを蓄積フェーズだと見ています。マーケットが静かな時ほど次の大きな波が生まれる。そして今その波を仕込んでいるのが機関投資家たちなんです。個人投資家が気づく頃にはすでに初動が終わっている。だからこそこのタイミングで冷静にデータを見ておく必要があります。ここで少し同時コインの歴史を振り返ってみたいと思います。もともと同時はビットコインの仕組みをもとに生まれたジョークの通貨でした。しかし、イーロン・マスクさんが繰り返し同時を話題にすることで、SNS 上のコミュニティが急拡大、人々の通貨という新しいイメージが確立しました。面白いのは、同時のブロックチェーンが非常に安定しているという点です。取引スピードも速く、手数料も低い。そのため SNS プラットフォームのように少額決済が頻繁に発生する環境には相性がいいんです。イーロン・マスクさんが同時を選ぶ理由の一つは単なる冗談ではなく技術的な適合性にあるとも言えます。また少し話がずれますが、この同時コインに対したマキシー同時というプロジェクトがあります。こちらの動画で説明していますので、よかったらこちらの動画もご覧ください。概要欄にリンクを掲載しておきます。では、ここからが今日の核心です。
最近同時に関するニュースは一見小粒ですが、裏では大きな構造変化が起きています。一部の金融機関が同時をバランスシート上の資産として検討しているという報道がありました。これは暗号資産を企業の資産として保有するという動きがビットコインやイーサリアム以外にも広がってきているという証拠です。つまり同時がネタコインから実質資産に変わるフェーズに入った。それが今の静かな上昇トレンドの正体なんです。この流れが続けば、2025年末には 0.3 ドル、さらに X での支払いが本格化すれば 0.5 ドルを突破する可能性も見えてきます。ここで視聴者の皆さんに一つお伝えしたいのは、上がるのか下がるのかではなく、どのタイミングで波に乗るかという考え方になります。自分の中でこのタイミングで買う、このタイミングで売るっていうのを決めておいたときに、その時が来るまで待つ。この待っている間にどういったことをしていくのか、これが非常にポイントになります。そこでおすすめなのがビットレート X を使っての取引です。実際に僕もこのビットレート X を使って取引をしていますが、AI を使ってステーキングを行っていきます。例えば同時が 0.188 ドルから今後上昇するのではないか、そう思うんだったら、その期間をただ待つんではなくって、その期間でもロックなしで日利を得ることができます。日利は 0.1% から USDN という USDT と同等のコインで報酬が発生しますが、ただ待っている数日間でも収益が得れるのは大きいと思います。なので同時に注目していて、これから上がるかもしれないとか、もう少し様子を見ようという場合は、このビットレート X の AI デイリーを利用するといいと思います。概要欄の LINE に登録し、AI とチャットを送ってもらったら登録リンクを送ります。こちらに関しては明日の YouTube でライブで説明をしていきたいなと思っていますので、気になる方は明日の YouTube 午後8時からしますので、そちらの方もチェックされてください。では今後の同時の展望をもう少し深掘りしていきたいと思います。短期的には 0.192 ドルを超えられるかどうか、ここがポイントです。ここを抜けたら買いポジションが一気に増えて短期トレーダーの資金が流れ込みやすくなります。次のターゲットは 0.22 ドル。ここを超えると心理的節目の 0.25 ドル、そして 0.3 ドルのラインが見えてきます。逆に下落シナリオも想定しておきましょう。もし 0.188 ドルを割った場合、0.18 ドル前後まで下落する可能性があります。ただし過去のチャートを見ても、この水準では強い買い支えが入っていて、中期的には再び上昇に転じる可能性が高いです。つまり下がっても買い場になりやすい構造となっています。ではここで一つ仮説をします。もし X が正式に同時を決済した場合、どれくらいインパクトがあるのか。現在 X のアクティブユーザー数は約5億人。その 1% が同時で取引を行えば、年間取引量は数十億ドル規模になります。これは現在の同時市場全体を数倍に押し上げる可能性があります。つまり1ドルの到達。これは夢ではなく、イーロン・マスクさん次第で十分現実になり得るシナリオなんです。ここが単なる価格予測ではなく、構造変化を読む視点です。このチャンネルでは、僕桜井が実際に AI を活用しながら毎日の情報を収集し、よりリアルタイムに近い形でこうした相場の変化を追っています。テクニカル、ファンダメンタル、そして AI の視点、この3つを組み合わせることで再現性のある資産形成を実現できるんじゃないかと僕は考えています。同時に限らず、今後は AI が暗号資産市場をどう変えていくのか、そして各国の規制や機関の動きがどう絡み合うのか、このチャンネルで皆さんと一緒に追っていけたらと思います。では最後にまとめていきます。同時コインは今 0.19 ドルで底固めをしながら、機関投資家の静かな買いが進行しています。イーロン・マスクさんの X マーケット構想が進めば、同時が支払いインフラとして機能する可能性が高い。テクニカルでは 0.192 ドル突破が転換のサイン。そしてこのタイミングで AI トレードを活用することで次の波、これを早く掴むことができます。僕自身も同時を短期の投機ではなく長期の実需資産として注目しています。市場のノイズに振り回されずにデータと AI を味方につけて行動する。それがこれからの時代の投資戦略になっていくと思います。はい。ということで本日の内容は以上となっています。今日の動画が参考になったと思われたら高評価の方もよろしくお願いします。ではまた明日はビットレート X の説明会を午後8時からしますので、YouTube ライブ初めての取り組みなので、いろいろとミスもあるかもしれませんけれども、明日どうぞよろしくお願いいたします。